重大発表でございますと。はい。何泣いてんだよ。泣くんじゃないの。はい、ということで始まりました。ほんまこいつはね。ということで今回はですね、僕たち今ね減量中っていうところもあるんですけども、我々結構大食い企画をやっているので、小食い企画やりたいなと思ったんですけど、減量中っていうところもありますので、なかなかできないっていうところをですね、今回鶏を用意させていただきましたので、鶏だったら全然食べても大丈夫でしょうということで、今回鶏をですね、約2キロ用意させていただきました。で、あとは野菜こんまり作らせていただいたので、大体5キロくらいあるんで、多分。これ野菜これだけじゃないんですよ。1段階。なので腹いっぱい食べます今回で。実はね、僕たち今日1食も食べてない。で、夜9時半でございます。今回これ食べてもほぼゼロカロリーということで、早速食べていきましょう。じゃあちょっと早速調理してきますんで、お待ちください。いってらっしゃいませ。しめじいっとけよ。これを今日遅れたの、おちるんのせいだぞ。何食ったの。これ吹っ飛ばそう。うさぎらしい。場所も誰。今さ、口に運ばれた瞬間さ、これが無臭すぎて、繊維の匂いの方がしたわ。なんかやだ。食事より。これじゃない？洗剤じゃない？ああ、それか。ああ、割とでも匂いがあるもんね。好きだもんね。気になる人っていうか、匂いの歴史的な。ブロッコリーの人の匂い、最高じゃない？すれ違った時にさ。そんな強い人いる街中で。歩いてたよ。ふーって。体はこういってるけど、あの匂いどこで買ってるんだろうなとかってすげえ探したくなるの。さすがにさ、どこの匂いですか。そうだね、もうそれやばい。そうだね、そうだね。すっごい聞きたい時あるよね。でもね、わかるわー。それめっちゃどうなんだろうね。でもそれだってさ、聞いたらさ、やべえさ。いや、なんでしょう。うまい人だったらさ、好感を持ってくれますね。じゃあそれちょっとどっちがいいか選手権やってみる。いい匂いしたんだけど、確かにまずいよ。あ、それ何、それ香水女。あ、めっちゃいい匂いした。お姉さん、お姉さん何香水使ってるんですか。ちょっと今すごいいい匂いしてるタイプだったんで、面白かったら教えてもらっていいですか。どこ見てんの。どこ見てんの。どこ見てんの。出ちゃってるじゃん。匂い聞くって難しいでしょ。もうあなたあるのよ。あるのよ。できちゃってる。他できちゃってるじゃん。あ、いい匂いだ。この匂いなんだろう。なんかすごいお風呂上がりの匂いするな。目覚めがう。大丈夫よ、もう入ってくるから。ちょっと待ってね、ちょっと待って。うわ、すごいすごいすごい。いきます。うわ、これちょっとヤバくない。今日一日、ちょっと閉めていいよ。今日一日お疲れ様でした。長かったですね、一日。いつも俺が立ってる途中で話すよね。今日一日お疲れ様でした。お疲れ様です。それでは乾杯いきましょう。オンデマンド。蘇る。すぎますよ。すごいじゃん。そんな料理長やってくれるんですか。これ今何個ぐらい入れたんですか。これは50個入れました。これさ、普通の一般的な家庭で見たらこの量ってもうお腹いっぱいよ。そうだね。これがだったらあと2回くるんでしょ。わお。大食いだな、だいぶ。ちょっと心配になってきたぞ。いただきます。うーわ、しみる。うまっ。うわ、すげえ柔らか。うおー。この冬に鍋食べてる感じ、最高です。意外といいなぁ。よっちよっちよっち。お湯がかかったような熱さが今メモに来たから何かなと思ったけど、何にもかかってない。たどり疲れてるよね。だってカバンだって誰かから押されてる気がするでしょ、最近。そう。え？さっきさ、中華街移動して、あの横浜スタジオ向かってる時あったじゃん。うん。あの前でさ、おつるが横に、後ろにいたの分かったの。強さ的には本当に、ちょっとごめんね。うん。それぐらい。え？カバンを押されてる、こうなんか押されてる感じがあったから、だからその人が来たのかなと思って、俺さ、こうやったらさ、うん。誰もいないの。で、そのおつるがいたから、え、何？って押したって聞いてさ、あ、え、押しないよって。やめろって。え、ちょっとごめんなさい。山頂公園のピンクの虫。来てる。
いや、お前テイピンクの武士ちょっと待って、それはもうわけが違うからやばい、秒俺がまず第一ピンクの、確かに今回はそうだよ。はい、あー、鍋さ、食べると鼻水出ない、うん、そうだね。これ何あるなの、これ鍋あるあるそうだ。よし、じゃあ、虹いきます。ありがとうございます。お、今のと何か分かる？じゃあこれにヒントは大聖堂つけてください。説明はあのテロップですけど。あ、あ、マックの立ち上がる音。デデン。これが最近見てないやつの答えだな。ネットフリックスでさ、N って最初出てくるじゃん。あー、プロフィールの選択になるときにさ、デデンだ。よし、これグツグツいってんじゃん。いくよ。うわぁ、リセット匂いすげえうまそう。あれ、今日さ、どこ通りましょう、僕たち。中華街。中華鍋ですよね。かっこいい、料理長。コチュジャンとブラックペッパーと入れてます。もしかしたらおつるに、あ、ペイにとっては辛いかも、ちょっと。スープ入れた。あ、うめぇ。まだいける。まあ、まだ6割ぐらい。おぉ、あ、本来このぐらいがちょうどいいんだな。うん、だって1万だってこれだってさ、2倍でしょ。だ、6杯入れてくる。それをやってたんだって俺だ。おっとおっと。あ、でも鍋だからね、いけるっちゃいけるよな。ありがたいこと、うまい、柔らかい。だって歯がないおばあちゃんの、これ多分あれだよ、舌で上の方でこれニューってやったら全部潰れてなくなる。それあれだわ、お菓子のキャベツサロでそれよくやってた。あれで言葉、上顎でじわじわ潰すっていう感じがしてた。一緒です。いやー、結構でも腹いっぱいだな。これ結構重いな。あとあれもやってたわ、コンポタージュも。コンポタージュ、わかんない。ダメ。あー、でもわかんないな、俺それ知らない。マジか、結構なかったわ、ガク違う人で。あ、重大発表して、ここですんの。重大発表でございますと。すごいおもろくない俺の顔見方。テテンテンテテンテテンテンテテン、うわ、カツオサメやってる。そうだよな。はい、で、重大発表ございまして、僕とですね、おつるが来年の夏ですかね、そのぐらいですね、はい、ベストボディに出場します。僕たち今結構体作りをしていてね、ダイエットした成果を公の場にね、そして僕たちの努力っていうのをこう皆さんにもお見せしたいなっていうのがあって、まあ、それにちょっと僕たち出ますというのをね、今回ちょっとお話しできたらなと思ってます。ごめんなさい、これ鍋食べてる間っていうところで全然あれだけど、なので大会までまた絞って頑張りたいなと思ってますんで、はい、ぜひ見ていただければなと思います。では、応援になりますね。はい、私マネージャーになります。私は面白い枠で2人をサポートします。 R1 じゃね、バッ。あ、頑張りましょうね。頑張ろうということで。そうだね。そうだね。来年の絶対やりましょうか。はい、頑張りましょう。コッシーの2年の成長とは気づいたらベストボディが出てるだからさ、俺は本当にこれでさ、俺がマジで上位入賞また優勝なんてした日にはさ、あのデブが、そうだ、だって俺とね、2年前の大会出てた時隣の写真が、同じ隣、同じ茶色になってるよ、あいつが。え、ていうかね、コッシーさ、あのボディスプレーすんの。そうだよ、もちろん。コッシーのガングロって想像つかない。ない。そもそも日焼けがないじゃん。ない。日焼けってどうする、肌ポロポロだったら。いや、マジ頑張って。コメントで、ペイさんはどうしたのっていうのは一切受け付けませんので、とてもよろしくお願いします。じゃあ、そんなところで。行く、次。ああ、次？うん。これを食べきらないと終わらないですから。うん。はいだ。よし、じゃあ、やってくるわ。おつる、ペイ。取り出しで正解でした。わらわー。いや、ちっちゃお前、ちっちゃい。なくなっちゃったんだもん。あの、洗っちゃって。いや、持ってこいよ。でもなんか湿って感じするぞ。飲んでみ？そうだね。あー、いいね、締めって感じしない？だってこれだったら全然余裕じゃない？3人の力を合わせれば。いや、俺肉の、肉をさ、流していくわ。味うまくね。味うまっ、つもりみたいで見て。うん、今手に伝わった。うん、うん、ツッコミとして正しくない。正しくない。ガチで、あれでしょ、ガチ山でしょ。そう自分でこの前言ってたじゃん。言葉使うんだよね。え、めっちゃ静かじゃない？宇宙ここ。
だからさ、本当に、だからその、ね、だからその、なんだっけ、言うと仕事忘れちゃったよ。宇宙に持ってかれた。宇宙に持ってかれた。なんか、リアルに。2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、22、目視で22。おそらくここら辺にもう2個ぐらいあるから、24が。やばい。お腹いっぱいになってきた。トマトショットだよ。うおぉ。なんかゴールが見えてきてるな。ナゲットなんかよりも全然だよ。そうね。ナゲット思い出したくねえ。あんな辛かったんだね、ナゲット。しかも同じ鳥であるの。じゃあ、お茶ちょっともらう。お茶飲んでない？それ買ってもらったの？うん、あれ買ってない。やるよ。いやー、これはしんどいな、でも確かに。これが逆になった赤となるんだ、これが。クラブとか嫌いだもんね。嫌いっていうかあんま行かないもん。海外のクラブだけだね。日本は行かないから。海外はマジ面白かった、うん、シンプルに。そうね。そのなんかダンスがさ、あまりにも激しすぎてさ、なんか笑っちゃうんだよね。大阪のクラブとか見せたいけどな。これめっちゃおもろいよ。こうやってこうやってみんな歌うやつだって。え、マジそれ。動きはおもろすぎやな。え、ほんとみんなね、こうやってやってるの。こうやってそうだ、俺マジでゼレッと回った時ホント衝撃だった。ゴシゴシみんなやってたんだ。こうやってこれかわいいじゃん。みんなその曲聴きに来て、てか大阪来た時みんなでクラブ行ったらマジでおもろいと思う。ダンスとか踊り聴きに来てるのがほとんどだから。これ楽しいだろうね、確かにね。でもみんなで酒飲んでレッドブロークでウェーって書いてさ、 It's my ドゥンドゥンドゥンさあということで、最後食べましょう。せーの。めっちゃ飲めよ、じゃあ。セブン！ごちそうさまでした、料理長。ごちそうさまです、ありがとうございます。ということで、ありがとうございました。ありがとうございます。どうした？ということで、この歌が面白かったな、ご飯鍋食べたくなったかなって方はですね、ぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次回の動画でバイバーイ。最後に合わせるんじゃない？とんでもないことやってるから俺。最後に合わせるんじゃない？手を振り寄せるわ。それかもう BGM で書き消すか。